大パタパタさん、元気、今週もお疲れ様でした。歴史が嫌いなわけではないですが、覚えるのが難しくて苦手です。よかったら僕に、未来を教えてくれませんか。どういうことだ。歴史が嫌い、歴史が難しいから未来を教えてほしいっていうことか。あ、未来はね、自分で作っていくものだからね。そう、まあ、教わるもんじゃないんだよね。未来っていうのは結局どんな未来にするかっていうのは自分次第なところではあるから、まあ、僕が例えば未来って多分こうなるよ、君受験落ちるよって言われたとしても、自分で、受験に受かる未来っていうのを作っていかなきゃいけないので、まあ、そこはね、まあ、僕が教えたところでその未来をね、よりいい方向に作り変えてください。はい、まあ、ちょっとかっこいいこと言ったな。